の職場の舞台はインターカルト日本語学校です。インターカルト日本語学校は1977年に設立、東京の秋葉原と飯田橋に校舎のある老舗の日本語学校です。韓国から参りましたチョン・イェジと申します。好きな日本人はオードリーの若林さんなんですけど、ちょっとツッコミもうまいしかっこいいと思います。もしこれ見たら連絡ください。韓国から参りましたハン・ジヨンと申します。好きな日本人は谷崎潤一郎さんです。谷崎潤一郎さんの作品を読んで、その美しい日本を実際に見たい、その美しい文章を実際に読みたいと思って日本語を勉強し始めました。はい、こんにちは、リュウと申します。台湾から参りました、好きな日本語か単語か、まあこの字です。はい、あ、はい、この字です。魂、はい、好きな理由が一つだけ、はい、かっこいいです、はい、こんにちは、タイから参りましたホーエカリンと申します。最近覚えた日本語はなんだべという言葉です。実は先週はスイングカルチュという映画を見ました。そしてこの映画でずっとなんだべなんだべという言葉を言っていました。そして私のと友達、日本人の友達も山形県から来ましたので、いつもあの人もいつもなんだべという言葉を言っています。韓国から参りましたコンジェルと申します。最近僕が覚えた日本語は総選挙です。最近テレビを見たらニュースとかショー番組とかいろんな番組でも、まあ、今月にある総選挙の話ばっかりしていて、なんか政治と考えたら総選挙が思い出すぐらいになってしまいました。だから最近覚えた単語ではこの総選挙します。韓国人のハン・ジヨンです、よく見るテレビ番組は秘密の県民書とスマステーションです。秘密の県民書はやっぱり日本のいろんなところの地名が出るところがいいなんですよ。日本の県の名前が読めないところ、県民書を見て勉強しました。でそしてスマステーションは県民証を見るとやっぱり方言がたくさん出ますので、外国人としてわからないところが正直たくさんあります。もうこっちは日本の生活で、日本の生活でいいコツとかも教えてもらいながら、正しい日本語、外国人としても聞きやすい日本語を聞かせてもらって大好きです。はい、こんにちは。韓国から参りましたチョン・イェジと申します。私がよく見る番組というか、絶対おすすめしたい番組が、日本の番組があるんですけど、秘密の県民書とリーダーズハートという番組です。秘密の県民書は木曜日7時に9時に 4番で放送していますけど、日本のいろんな文化を、特別な文化というか独特な文化を紹介してくれて、とても楽しんで毎週見ています。大阪で売ってる秘密のなんていうか中華の調味料というのがあって、紹介されてものすごく高いお金で 500g を買ったんですけど、あんまり美味しくない、寂しい味がしてとてもがっかりしました。リーダーズハートという番組は月曜日深夜1時に放送されてる TOKIO の城島茂さんが MC でやっている番組なんですけど、ものすごく緩い番組なんです。こんな緩い番組も日本は紹介してるんだと思ってびっくりしました。あそこで出てる1億円を
稼ぐ方法としてカッパを探しましょうというのが出ました。みんな一緒に探しに行きませんか？連絡ください。